はい、こんにちは。こんにちは、トマメです。ただいまですね、那須の方へ向かっております。はい、今日向かうところは那須ステンドグラス美術館の方に今向かっております。で、その後南ヶ丘牧場ですね。で、その後、やばい、ペニーワイズじゃない。おー、ペニーワイズじゃない、ペニーワイズじゃない、大丈夫。ごめんなさい。ペニーなんちょっか。パン屋さん。パン屋さんです。ブルーベリーのブレッドが美味しいということで、情報を手に入れたのでちょっと行きたいなと思います。すいません、はい、ペニーさん。店名はペニーレインですか。本当ごめんなさい。はい、ジョージ。ブルーベリーのパンは食べたいかい。ということで、他にも見てよ。他にもいっぱいあったんですけど、残り。気になったところは、暖かくなってからの一泊旅行のお楽しみということで、はい、ちょっと行きたいと思います。はい、気ままにバイク旅。先ほどまで羽生で休憩してたんですけど、大好きなずんだサリオを見つけてしまったんで飲んじゃいました。羽生にずんだサリオがあった。仙台のめっちゃ好きな、そう、ずんだシェイク、やった、美味しいです。仙台まで行かなくてええやん。山が雪化粧って綺麗ですね。そうなんだよね、うん、でも絶対今年は暖冬だよね。雪がない。暖冬だよ今日、うん、今年なんかスキー場もあちこちで雪がないって悲鳴を上げているとかなんとか。気ままにバイク旅。イチさんがついにバッグを新調しました。はい、パチパチ2回転叩いた。怖えー、怖いと言いつつ喜ぶド M。 マックを買ったんですよ、ついに。これはクリアで、おー、カオスとかしたが、要は世界征服に一歩近づいたってこと。私はひょんなことから iPhone XR を手に入れました。 ZX-10R じゃないですよ、この男の渾身のボケ。ナス黒いそ、ナス黒いそ、開けごま、オッケー、おい、気ままにバイク旅。うわー、なんか面白そうなところがいっぱいだね。なんかビールとかさ、お菓子のお城とかさ、蒸気機関車とかさ、うん、おお、ドラゴンがいた。おお、観光地って感じだね。まあ、観光地だよ、避暑地。避暑地か、うん、涼しいよ。冬に来るとこじゃねえな。まあね、札幌那須工場だって、トリックアとか、うわー、え、トリックアート？トリックアート。え、トリックアート行きたい。って言ったって。まナビはガラス。ペニーワイズいいからトリックアート行きたい。あ、そう、わかった。ペニーワイズ今度でいいや。あ、そう、わかった。昆虫ワールドは。昆虫ワールド？ペニーワイズ後ででいいから昆虫ワールド行きたい。え？タイマ博物館だって行きたい。タイマ博物館。タイマ？タイマ。タイマ吸う？吸わないけど。もう一泊してった方がいいな。ナス最高じゃん。めっちゃいいとこいっぱいあるじゃん。おお、面白そうだね。やばい、ペニーワイズいいわ。カットしないと、ペニーワイズに失礼だよ。パン屋さんに失礼なのか、ペニーワイズに失礼なのか。行こうとしてるパン屋さんはペニーワイズではねえ。ネタにして申し訳ありません。オルゴール感。ないぞ。宝探し体験。昆虫ワールド。昆虫ワールド。外国のクワガタ買ってちょっとイモムシが平気になってきた。成虫はさ、やっぱ死んじゃったけどさ、うん、子供たちが40匹ぐらいいるからね。うん、どうしようね。いやでもすごいね、初めてでうまいこといくもんだね。まあでもこっからね、ネットで調べて。まだ。いやいや、でも幼虫も結構でかくなってきたしさ、うん、いやちょっと待ってね、うん、どこにしようかなーって。そして映えを狙いつつ、映えを狙った写真がこちらということで参りましょう。ステンドグラス工房、なんかすごいおしゃれな建物、結構広いんだな。美術館入り口行ってみましょう。はい、美術館、
2600円中って写真撮って大丈夫？はい、大丈夫です。ただ演奏中の撮影とあと動画の撮影ご遠慮いただいているのでそれだけお願いします。はい、動画はダメか。じゃあきっとすごっ、すごいね。これよく見るあの教会みたいな。入っていいのか。あ、いいの。へえ、めっちゃ綺麗じゃん。夜になったら動くんだよ。こっちもあるよ、マリオさんは。売ってるんだね、売り物。売り物だね。よし。いや、いいとこだったな。レコーディングしてんの？してる。ああ。いいとこだった、マジで。ああ。また来たいかもってぐらい綺麗だった。ああ、そうかそうか、よかったね。ガラス細工いっぱい買った。買っちゃった。いいんだよ。ああ、いいんだよ、いいんだよ。いいなって思ったら、うん、お金使わないと。よし、次は飯か？飯と動物に触れ合いましょう。こっちの場内一方通行。一方通行。もうちょい行ける？なんでこう斜めなの？しょうがないでしょう。はい、到着しました。南が丘牧場。おい、牧場。牧場。ミックスセット。はい、ご飯大盛りが一つ。ラムと牛肉のこのミックスセットのお肉のみ、あれだ、ソーセージついてる？日常用5時。うん、うまい。あ、チョウザメ？チョウザメとマス。へぇ、アーチェリーやってみる？アーチェリーやって、私乗馬する。おぉこれがヤギだ。ジンギスカン？うん、ジンギスカンこっち。あ、ジンギスカンジンギスカンはこっち。めちゃんこはしゃぎ倒しました。はい、行ってきました。はい、南が丘牧場、なかなか楽しめた。楽しかったね。本当はね、もうちょっと満喫したかったけど。あでも一通り見たでや、うん、動物と触れ合いたかったけど、いちいさんがアレルギーを起こしちゃ嫌だからいや申し訳ないね、本当に。いや、なんか思ったよりウサギが丸々太ってて食べ頃だったな。ね、あれは食べ頃だわ。あれは食べちゃダメ、やっぱりバニアさんも行きたいから行くよ。ここか、これか、ペニーレインだね。ペニーレインカフェじゃなくてパン、それか、あ、ブルーベリーブレッド、美味しそうなの、これ。よいしょよいしょ、クロワッサン、うわ、お預かりします。はい、トングもらいますね。美味しそうなパン買ってきたね。うん、ペニーレインいいやって言ったけど、寄りました。ペニーワイズじゃなかった。ペニーワイズじゃなかった。はい、ジョージじゃなかったね。いい加減くどい。はい、ジョージじゃなかった。いい加減くどい。楽しいの、楽しいの。ライオンバス、ライオンバス。いや、でもここら辺はまたちょっと来よう。うん、めっちゃ楽しめるじゃん、この辺行ってみたいところがいろいろ。
ここだね。ここだね。え、ちっちゃい？うん、ちょっとちっちゃいかも。うわー、でもいいんじゃん。映えるんじゃん。お、なんかドラゴンに向かっていく感じがいいかもしれないよ。はい、到着しました。トリックアートですね。ミケランジェロ館とトリックアート迷宮館があるようで、繋がってんのかな。では、中って動画でこう撮ってても平気ですか？大丈夫です。お撮りいただけます。はい。どうですかね。ぼやーんと。うわ、本当だ、動く動く。ディズニーランドじゃん。ディズニーランドだ。ここでお位置が消えるトリックアート発動。もう一回ちょっとこっちにグー、もう一回こっちにグーってこうに。位置が消えた。あれ？あ？あ？あ、あった。おいし発見。消えたと思った？ありがとうございます。ありがとうございました。気をつけてお帰りくださいませ。めちゃんこはしゃぎ倒しました。はい、ということで、はい、日も暮れてきましたね。いやー、遊んだ遊んだ遊んだね。まだまだ那須楽しめるとこいっぱいあるからね。あー、トリックアートの別館もちょっとね、次来た時、うん、いや、一泊で来てーなー。行こう行こう行こう。来るか。うん。どうしようかな。ちょっと一つの動画じゃ収まんねえから、うん、中で撮ったやつとかはセカンドチャンネル、サブちゃん、うん、あげようかな。サブちゃんというものがあるのであれば、うん、今日行った中で一番どこが良かったの？今日行った中で、うん、いや、トリックアートがね、お、一番良かった、ね。うん、ステンドグラス、あステンドグラスも良かったね。はい、ご視聴ありがとうございました。はい、もしこの動画がいいなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。よろしくお願いします。はい。おいじゃあ、またね。バイバイ。バイバイ。はい。タラタラタラ。はい。テテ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 テ